開拓暮らしサンタのところ伊藤サンタです。北海道は与地町で森を開拓しながら暮らしております。4月、まあ、3月の半ばを過ぎて今日からね子供たち春休み、4月ねに入ってもうす次は新学期、長男は高校生、次男は中2、三男は小4っていう感じのサンタのところの現状を。サンタのところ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 。道がね、車通れなかったの。今日何週間ぶりだよ。約1ヶ月ぶりぐらいに家の前まで車が、車を近づけることができました。ちょっと。無理やり感が多少あったんですけど、まあこう無理やりも大事なとこなんでね。でここはなんでこう残るかったらこう建物の屋根の雪が、ここに道にどうしても落ちてくるんで、この建物はねこういずいなと思っていたんですよ。そういうところにね、まあいずれと思ってね、こう建て替えとかね、イメージしてたんですけど、まあこういうタイミングでね、こう傾きまして建物が、まあそもそもその前段階で除雪してたトラクターが動かなくなってですね、この屋根の雪がこう落ちてきて、それを除雪機で飛ばさないと次の屋根の雪が下ろせないっていうような、ちょっとやっぱりね無理があったんですよね。まあ初めからねこんな大きく横幅大きくするつもりはなかったんですけど、まあ、作ってるとどんどん膨らんじゃうっていうか、まあ長い木をね、3フィートの木を切るのがめんどくさくなったり、もったいないなっていう気持ちになったりで、作ってみたら大きすぎたなみたいな、まあ足りない男の足りない小屋だったのでね、見事に、焦げな感じに潰れました。かっこ悪いけどね、こんなもんなんですよ。私、人柄がよく出た。本当にね、こんなもんなんですよ。まあでもね、一歩一歩前には進んでます。下がる時もあるけど、ここに住み始めて7年っていうスパンで物事考えれば、ここ全部じゃないけどほとんど笹とクズとよもぎとがもうね胸よりも高いような夏場はね雑草地だったのが、ちょっとずつやってね、畑っぽく見える空間が広がってきております。まあこれね、そろそろ屋根剥がすところから始めて、まあ安全第一でね、怪我しないようにね行きたいなと思っています。下の小屋までね車近づけるのはもうちょっと先かな。手前がなかなか溶けないんだよね、雪が。そしてまあ第三傾斜って呼ぼうかな。まあ名前がだんだんこれ第一が潰れちゃったね。でここ平たくした土地はね、ハウスを建てたいなって、前からねハウス建てたい欲しいなって、こうね自給用の菜園でもやっぱり苗とか自分で作りたいなとか、種を継続的に自分で回すためにはやっぱりハウス欲しいなと思ってたとこで、こうとにかく平らがないのでね、ちょうどここがいいななんて、本当はその下に作ろうかなとも思ってたんだけど、また水道がねここにあってね、水回りからあんまり離したくないなみたいな。でハウス作ったらもしかしたらハウスの中でねお風呂とかね、ちょっといろんな多目的なハウスにもしかしたらできるかな。とにかく多目的がねよし悪しなんだけどね、好きなもんで。
そんな感じですかね。まあとにかくね、無事車、家の近くまでつけれるようになりましたので、まあまだお客さん、そうそう、やっぱこの建物こと、まかり間違ってバッタンとね、こうお客さんを取るときに倒れたらまずいんで、お客さんはこれが解体終わってから解放かな、まああと手前に止めてもらうとかね、そういう風な形で対応していくしかないのかな。ブルーベリーね、だいぶ見えてきましたね。苗木今年どのぐらいいけるかな。やりたいこともりもりですが、絞って一つ一つしっかりとこなしていきたいと思います。それではまた。